11時4、失礼いたしました。10時26分発、石毛下妻方面、普通列車の下館行きが到着いたします。3番線10時26分発の下館行き到着です。1両での到着です。お足元乗車位置1両でお待ちください。3番線到着の列車は10時26分発、石毛下妻方面の下館行きです。